はい、皆さんこんにちは。今日の動画はミドルゾーンでボールを前に進める。ベースとなるフォーメーションは1-3-4-3、相手のフォーメーションは1-4-1-3-2です。それでは解説を始めたいと思います。はい、このフォーメーションは青で3-2ができ、赤で4-3もしくは4-4、オレンジで3-4になります。ユニットはこのような形になります。トライアングルの組み合わせになります。サイドが空いてきますね。この中、ピンクのエリアでのボールの受けが大切になります。さらにグリーンのエリアが空いてきます。有効利用してきます。相手のラインはこのような形になり、中へ誘導してきた場合となります。ボールを運び、ターゲットとワイドのポジションを狙います。前にボールを預け、真ん中が混んでいるんですが、あえてボールをそこに運ぶ努力をしていきましょう。そうすることによりサイドが空いていきます。ターゲットとワイドのポジションを取りましょう。ボールは前にスペースがあれば積極的に進めていきましょう。ターゲットとワイドのポジションをしっかり取りましょう。ボールを前に進めたら、可能な限り前にボールを進める。この隙を逃さずにボールを前に進めていきましょう。相手のラインをしっかりと意識しながら突破していくことが大切になります。それでは 3D を見てみましょう。次は相手が外へ誘導してきた場合を説明します。11がプレスに来ました。このような形で相手がユニットを組んできます。ピンクのエリアでボールを受けましょう。この努力によってサイドが空いてきます。サイドの3がボールを受けましたら、ラインを意識してボールを前に進めていきましょう。ピンクのエリアでボールを受けるポジションを取り、ボールの持っている人が判断してきます。状況に応じて素早くボールを動かしながら、相手を引きつけボールを前に進めていきます。ピンクのポジションが大切になります。ターゲットとワイド、相手の間、外をしっかりとボールを動かしながら、前に進めていきましょう。空いているスペースがありましたら積極的にボールを前に進め、ボールをゴールに進めていきます。それでは 3D を見てみましょう。次にボールを運び出し、積極的に攻める形を確認します。青の矢印のようなボールの動かし方が常にできるシステムになっています。相手の裏も積極的に狙っていきましょう。それではここで2-1を作り、11番に向かっていきます。相手のラインはここになりますので意識します。ピンクのエリアでボールを受けるようにポジションを取りましょう。そうすることによりサイドが空いてきます。サイドにボールを進められたら、ピンクにボールを配球できるようなポジションを取り、ワイドの青ポジションを取っていきましょう。ボールを前に進められましたら、空いているスペースを有効利用しボールを進め、ゴール方向にボールを進めていきましょう。積極的にボールを前に進める姿勢を持ちながら、取られないようにワイドにボールを配球していきましょう。それでは 3D を見てみましょう。
次は相手の8が前に出てきて3人のトップを作ってきた場合を説明していきます。このトライアングルにポジションを取れるように、緑とオレンジが空いているトライアングルになります。相手のラインはこのような形になります。青のスペースが空いてきますね。ここを有効利用していきます。7番が引いたり、11番が引いたりすることを考えていきましょう。ボールをサイドに進め、ターゲットとワイドのポジションを取ります。そこにできてきたスペースを有効利用して、ボールを素早く前に進めていきましょう。ボールを持った選手は前を向き、ゴールを向かう姿勢が大切になります。空いているスペースを積極的に有効利用し、ゴールにボールを進めていきましょう。それでは 3D を見てみましょう。次に相手が外誘導してきて442の形を取ってきた場合を説明します。相手のラインはこのような形になります。ピンクのエリアでボールを受けるようにポジションを取りましょう。青にボールを配球しましたら、積極的に前にスペース意識してプレーを判断させましょう。ターゲットとワイドのポジションになります。ピンクと青のポジションをしっかり取らせ、ボールを前に進めていきましょう。素早くボールを動かし、ピンクと青、常にプレーが選択肢できるように周りがサポートしていくことが大切になります。その場合、前、ターゲット、ワイド、サイド、こういったところのポジションを取っていきましょう。それでは 3D を見てみましょう。これにて今日の動画を終わりにします。皆さん最後までご視聴いただきありがとうございます。動画を見ていいなと思いましたら高評価をお願いします。またチャンネル登録もお願いいたします。皆様の高評価、チャンネル登録が動画を作る心の支えとなっております。ぜひよろしくお願いします。